ありがとうございます。ちゃんと言うあいつらね、やってるの結構決済もそうありがとうございます。もうこれやばどれから私のなんでここにもっと入って必要なかったらマジで前よ弁護士儲かんなと思ってずっとそっちにしてますすごいね、25の頃ぐらい強く売り上げて
はい。